その手紙は屈辱的な内容だった。君は私の衣類を整え、1日3度の食事を運ぶこと。私の机には誰も触れてはならない。地主階級の娘として生まれたミレバ・マリッジ。女性にはほとんど門が閉ざされていた時代に、彼女は学びを選んだ。唯一の女子学生として、彼女は孤独と偏見の中で学び続けた。その教室で出会った青年、アルベルト・アインシュタイン。互いの知性に惹かれ合った。結婚後、彼女は学問を断念した。彼を支えるために、自分の夢を封じた。家庭は冷え、彼はいとことの関係にのめり込んでいった。そして、あの手紙が届いた。彼が築いた理論、その礎を共に考えたのはミレバだったという。だが、彼女の名は記されなかった。1948年8月4日、ミレバ・マリッジ、チューリッヒにて没。墓石は撤去された。だが、その誇りは風の中に生き続ける。